19世紀に活躍していたイギリス人の探検家で生物学者でもあるウォーレスがバリとロンボクの間の動物の違いを発見しました。深い海峡によって隔てられたバリとロンボク、ボルネオとスラウエシの間の線をウォーレス線と言います。一方、ウォーレス線の東側には貝類や哺乳類の分布の違いをもとに二分されたウェーバー線もあります。この2つの線の間のアジアとも、オーストラリア大陸の大陸棚とも隔てられていたインドネシアの当初の一群をウォーレシアと呼んでいます。ウォーレシアは2万年前の氷河時代にもアジア大陸のスンダランドとも、オーストラリア大陸のサフルランドともつながったことがないエリアです。ここはトラやライオン等の強大な捕食者がいないため、他の地域とは違った進化をもたらしたのです。独特の進化を遂げたコモドドラゴン、バビルサ、クロザル等の動物たちが今も暮らしています。